んのあんたやっぱり本当これ武道がいいね。終了するんだよ。アナゴ丼。朝、今日すごい豪華よ。うん、今日だけ豪華。いや、いや、いや、ね、これ大きくなる前に。すごいじゃん。そう。すぐに食べるよ。え？やだわ、これ一枚やりたいので、うん、で、これが、うん、これがいいんだって、朝と。どう飲んでみて。これは寝る前がいいんだよ。これは朝飲んだら。これは胃の負担をやらなげるだけど。あと、これは何だろう、ね、これは寝る前がいいんだよ。じゃあこれはさ、2階の冷蔵庫入れとけばいいの、うん、で、これは今、うん、これは今やっぱり出かけるってことはいいことだね。うん。あんた別に迷惑かけて大変だよって。今ご飯食べて、また食べて。ほんと。これぶどうがいいんで。ご飯食べて、ちょっとだけ食べてもいいんだよ。ちょっとだけでいいから。おいしいね。うん、あんたが勝ちるほどじゃないけど。飲むとうまいね。うん。お客さんもあれになれとあれを買うかもね。今日が1個ってね。うん。そしたら単価も上がるしさ。だよね。うん。あれ買ってもらった方がいいんだよ。そうだ。そんであれを押していこう。今日が1個っていうな。そうそう。そしたらあれを押していこう。あれだったらたらことハトウと、うん、もうちっちゃいのと、うん、焼き生姜が入ってもう全部入ってるからって言って。そうか。それは言えるよな。うん、で、1500円でいいじゃん。ね、うん、で、今やったんだけど、あずちゃん、うん、何持ってこなかった。すごいね、ママ。嬉しいね。アポー、途中に行ったぞ。これ。うん。あ。このチーズのうまい。薄っ。あ、これはうまい。ムールクリームチーズ好きやね。おいしい。うん。うまい。これうまかったよ。美味しかった。ハートの美味しい、うん。このリンゴも美味しいよ。うん、これは何だよ。リンゴリンゴ。美味しかったよ。リンゴ食べやすい。ラーメン食うのにこれから。
なんだかすごいね。これ美味しいらしい。ねえちゃん、ちょっと聞きますけど、これ食べたんですか？食べてません。私はいいですね、まあ、こっちが美味しいから。一口スープ代わり。食べてみないと分かんないよね。そうそうそう、何でも。ちょっとだけ一口ね。麺。待ってて。終了。そんな辛かった？あんかない大丈夫。お蕎麦は食べたいけどダメだ。辛いもんだね。スープが一番辛いんじゃない？うん。でもこれトッピングとか1本のけてお蕎麦1本1本で1本だよ。お1本じゃ分かんない味なんて。うん、本当だ。あ、おつゆ飲まなければ大丈夫だ。うん、おいしい。これあんかもうまいね。今日お水飲んでさやねんね。うん、お湯にするよ、お湯。エビのちっちゃいの。わかりました。怒られたね。怒られた。怒られてもやるんで食べる。持ってんちゃったよ。ねえねえ、下がろう、すいませんね。ママ、お姉ちゃんがまたまたお湯をつけてるんですよ。キャンデーだ。そうそう。お湯持ってきたの。さっきからお湯与えてるのにさ、アイス食ってんの。どうもおいしいもね、年寄りだね。まあ、今で始まったことじゃないから、何でもよ。まあ、これをずっとやってきちゃって、すいませんね。これで90年だよ、90年。そうそうそう。しょうがないよ。甘いぐらいだよね、お肉がね。これ海苔巻きだ。なんていうのこれ。キンパ。で、食べてみます。うん。うん。うん、辛くない。うん、巻物食べてるじゃん、あの、うん、韓国ドラマで、うん、この芝居ちょっとゆっくり食べてね。今までにさ、あのアサリなんか乗っけてみたの、うん、そういう挑戦はしてるんですよ。でもその中で、うん、やっぱ一番合うのはこれだな。うーん、でこれを食べてからもう卵焼き食べるとちりめんがいいなと思うね。すごく美味しい。これでご飯少し分けちゃっていい？うんうん、はい、どうぞ。カレー、どうもすいません。カレーにカレーを。うん、美味しいね。ね、大丈夫？うん、今日ビーフカレーすごい。甘い、甘いでしょ。うん、甘くない？甘い？甘い。スイートチリだ。うん。うん、バカ。私はさ、辛いのがダメだからってみんなに悪いわね。みんな異常に辛いのは平気だからね。だからだ。まあよく食べられなかったってね。大変美味しいですね。玉ねぎすっごい入ってる。うん。うん。まあ、夢があっていいんじゃない？うんうん、この小袋っていうのがね、ね、大変すごく良かったのに、ね、1回の味がいいから食べちゃうじゃない、うん、そうすると1回なくなっちゃうと、うん、また1回行きたくなっちゃう。私より売ってる人間がそう思っちゃう、うん、なんてお店ですか、うん、なんてお店ですか。どこのお店に行くの？浅草の中世ってお店の佃煮はとにかく後引く味なの。これがお客さんがまた来てくれる。はっきり言って、はっきり最後まではっきり言って、なんかはい、すっごく違うんですよ。もう予想と違った味してる。甘みでもって
しょっぱくなくて売ってる本人が言ってるんですけど間違いないちゃんとカメラあっち見て言ってねよそ向いて言わなくてねちょっとちょっと恥ずかしいまさらで笑うんだよみんな大丈夫